バスです。バスですね。バスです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 。珍しいよ、俺がいて天気がいいことが。きっとなんか味方してくれてんの、あの天がね。そんな気がします。さあ、のりまさチャンネル関西始まるよ。のりまさです。歌手になってから初めて参りました。待望の自分で言っちゃったいやー、待ちに待ちました。本当に歌いに来たのは初めてです。奈良公演、こんなにたくさんのお客様にお越しくださいまして本当にありがとうございます。ありがとう。奈良は僕の高校時代の修学旅行以来でございます。奈良公演で鹿にせんべいを与えたら仕方されました。あ、受けてよかった少しというわけでございまして、今日は初めての場所に来るとなんかすごくドキドキするんですけども、皆さん温かいオーディエンスに囲まれて会いに来てくれてほんまにありがとう。ありがとう。大きいにどうもありがとうございます。こちらこそありがとう。今日だけのセットリストを皆さんにお届けしたいと思いますので、最後までごゆっくりとお楽しみください。よろしくお願いいたします。一番最初にデビューさせていただいた事務所のシンガーソングライターが作った曲でございます。キンキキッズ、ガラスの少年をお届けしたいと思います。
ということで、皆さんお疲れ様です。ありがとう。本日12公演目の奈良公演が終わりまして、折り返しは過ぎた感じですね。明日は関西エリア最後の京都ということで、本当にこの3日間、関西このツアーをですね、本当に有意義に過ごしていますが、奈良から京都まで一路まっすぐ行きますとすぐ着いてしまうということなので、わざと遠回りをして行ってくださったと。少しでもね、皆さんと一緒にコミュニケーションを、こういう機会ですから、図ることができたら嬉しいなと、思っております。さあ、奈良公園は僕はね、先ほども言いましたけど、高校時代の、修学旅行以来ですけれども、今回はシカとちゃんとご挨拶ができるのか。あ、そんな時間はないのか。奥までは行かないですね。皆さんと写真を撮るから。すごいいい天気ですね。藤沢のりまさんのコンサートやる日に、してみれば本当にこう奇跡的な天気ですけれども、味方してくれてますね。天はありがとうございます。さあ、今日はまたじゃんけん大会とかいろいろプレゼントも豪華豪華ではないけどプレゼントも用意しつつ、僕の大好きな、ドラマホテルもあのスタッフの皆さんが DVD を用意してくださっておりますので、見る時間ないじゃない、見る時間ない、1話も見れないかもしれないですけど、果たして皆さんそれを見たいのかどうかっていうのが永遠の謎でございますけどね。前のどっかのエリアでは僕がその間寝てたという事故も起きました。それも含めまして皆さん楽しんでいきたいと思いますので、どうぞ、京都までの、時間ごゆっくりとお楽しみください。よろしくお願いいたします。今日はグーじゃんけんぽっ、あいこダメです。チョキの方ですね。グーは負けだからダメだね。ごめんなさい。まあ、ちょっとあの季節的にはもうちょっと早いかもしれないですけども、ジュンブライドの曲、ウェディングソングあります。メロディア、君に捧げる愛も聴いてください。遠い昔の約束を過去の二人だけが知ってる、大事な愛するのに君のすべてを受け止めるよ。このメロディー君に捧げよう。壁際に
幸せと言う。